私たちの人生でネギを使い切ることはこれ珍しいことなんだな。え？いつもうまいこと使い切って次に行くことなんてのはできるんだろうか。使い切るってそんなに大事なことなのかしら。必ず忘れたり積み残したり落っことしたりするのよ。それが人間よ。それにね、使い切るのを目的に生きるって疲れるわよ。私も冷蔵庫地図にとらわれてたわ。冷蔵庫地図？例えば1日目の夜、牡蠣がある。セリと椎茸も残ってた。そうだ、今夜は寒いし鍋だ。この間鍋した時娘たちが鍋をひっくり返しかけたな。やけどしないように気をつけなきゃ。油揚げと豚バラは半分使って残しとこ。次の日の朝、寝坊した。昨日の残りの油揚げをお味噌汁に、高かったほうれん草も少しだけお味噌汁の具にしよう。さらにここで最後の鮭を使い切って薬味は大根おろし、もう一品は目玉焼き、ギリセーフ。でも目玉焼きは家族それぞれこだわりがあって大変だ。2日目の夜、鍋の残りの豚バラどうする？賞味期限が迫ってる。でも新鮮な味が安かったから買っちゃった。時間がない。大根と人参じゃがいもがあるから肉じゃが？違う、豚汁だ。で、アジフライだ。キャベツは千切りだ。3日目の朝、最後の卵と食パンでフレンチトースト、残った野菜でポトフ、テレビの料理番組でちょうどやってたのよ。おしゃれじゃない？朝ごはんはオッケー。ほうれん草とトマト。このままじゃ無駄になる。サラダにするか。芸がないか。そうだ、残ってるブルーチーズを使って自家製ドレッシングだったら文句ないでしょ。やりました。ジャスト使い切りってなるのよ。あの冷蔵庫の中にそんな壮大な地図があったのか。まあそんなのは最初のうちだけね。あっという間に娘が3人生まれて、家事も育児も思い通りにいくわけじゃない。冷蔵庫地図なんかに縛られる必要も余裕もないって気づいたのよ。明日は資源ゴミの日だからって、昔瓶に残った醤油を使い切ってしまって。あれは本末転倒だったわ。今日気持ちよく使い切っても、またすぐに忙しい明日はやってくる。冷蔵庫は王様じゃないの、道具なの。冷蔵庫の目的はジャスト使い切りじゃなくって、家族の幸せなのよ。今日はこれから家族会議だ。ネギが人生には入り直した。ここに約7センチメートルのネギがある。ネギネギ7センチ。そこから何が見えてくる？え？ネギをちょうど使い切るなんていうことはできないんだ。我々は消費するだけではない。できれば仕事でも人生でも様々な材料や知識や経験を使ってより良い何かを生み出そうとしている。だが限られた時間のせいでその材料をどうしても全て使い切れない。生かしきれない。人生には限りがある。だから必ず生かしきれなかったものが残ってしまう。それでいいんだ。ぴったり収支が合うなんてことはないんだ。ぴったりにとらわれるな。もっと大切なことがある。もがけ。きちんと悩め。人生には必ず終わりが来る。誰にとっても必ず途中で終わりが来る。だからやり残したことを後悔しても始まらないんだよ。ぴったりがなんだ？ある時点でぴったりだったとしても明日からどうする？やり残しを恐れずに
前向きに生きろ。前向きに倒れろ。やり残してこその人生だ。娘たちよ、やり残しのある人生こそ素晴らしい人生だ。何言ってんのハンサム。パパハンサムで何言ってんの。出たよハンサムで。でネギってなんだっけ。あ、ネギの話どこ行った。なんか感動した。パパなのに。以上、解散。チャンネル登録お願いします。今日はドラマ「おいハンサム」より主人公伊藤源太郎の名言をご紹介しました。名言に先立ち千鶴お母さんの冷蔵庫地図の話を紹介しました。冷蔵庫は家族が幸せに生きるための道具であるという話です。家族の幸せのためにあるはずの冷蔵庫をいつの間にか冷蔵庫の中身を有効に使うことが目的になっていて、冷蔵庫に家族の生活を合わせていたことに千鶴お母さんは気づいたのです。その話を聞いた源太郎は人生も同じだと気づきます。道具や知識は人生を幸せに生きていくためのツールです。道具や知識を使い切ることが人生の目的ではないのです。もちろん無駄に使っていいということではありませんが、使い切ることが目的になってしまっては本末転倒。それではエネルギーの使い道を間違ってしまうのです。やり残しにとらわれず、今を一生懸命に生きることが大切なことなのです。今日はドラマの名言で哲学する、やり残してこその人生だでした。今日も最後まで聞いていただきありがとうございました。またご視聴いただけると嬉しいです。ぜひいいね、チャンネル登録もよろしくお願いします。ではごきげんよう。さようなら。